こんにちは、そば色です。今回はですね、ちょっとタイトルの通りある食材をものすごい量買ってきました。こちら、はい、どーんということで、あーこぼれちゃった。今回はもやしを1キロ購入してきました。やっぱもやしってコスパ最強だよね。1キロ買ってお値段125円です。ありがとうございます。すごい、 200g で29円だったので、そうだよね、5倍して125円。え？ 145 円じゃん。まあそんなことは置いててですね、今回ですね、この1キロのもやしなんですけれども、この1キロのもやしで何品料理が作れるか、まあかパッと思いつくものだともやしナムルぐらいしかないんですけど、もやしだけ、あとは調味料と薬味はちょっと入れるかもしれないんですけど、もやし1キロを料理したら何品作れるのかやっていこうと思います。もやしってやっぱこう生で食えそうなんですけど、これ加熱しなきゃいけないんで、とりあえずね茹でます。でですね、ちょっと僕の脳みそだけではやっぱりちょっともやし1キロを全て料理することは不可能なので、レシピは見ます。レシピは見ていろんなものにちょっと料理していきたいと思うので、ちょいちょい携帯をチラチラ見てると思うんですけど、それはご了承ください。ちょっと待って、マジ大変じゃないこれ。まず茹でるだけで何分かかるのって話だよね。あーでもそっか、炒め物にするんだったら別に茹でなくていいもんね。じゃとりあえず半分くらいかな、半分くらいを茹でようと思います。あ、でこれあの洗ってあるやつなんで、今水洗いしてないですけど、それはね衛生面で問題ないので大丈夫ですよ。 OK。 マジでやばいこれ。あのね、スーパーに行って買い物してきたんですけど、前回の動画で一人で焼肉するっていう動画あったじゃないですか。あれの時のお肉も一緒に買ったのね。で結構いいお肉買ったから高かったんだけど、それともやしを5袋買ってレジに行ったから、こいつすげえ格差あるもん買うなって思われたかな、おばちゃんに。大丈夫だったかな。俺だったらやばいなこの人ってなるよね。詰めるとこ詰めてんだなって思う。まあそんなに長時間茹でなくてもいいだろうから、その間に何か準備しますか。まずナムルだね。もやしナムルを作りたいから、その合わせダレみたいな調味料ぐらいは用意しとこう。 OK。 じゃあナムルはごま油大さじ1。このお玉がね、あの計量スプーンになってますから、このお玉で測ってます。結構入れるね、大さじ1ってすごいね。うわ、ごま油がない。ギリ足りて、ギリ足りて、ギリギリ足りた。ちょっと待って、これ他の料理でごま油使ってんだったらまずいよ。うわぁ、ねえわ。オリーブオイルとかしかねえな。切らしちゃいけないもん切らしてしまった。中華スープの素小さじ1。OK。僕はですね、こちらのソーミシャンタンを使っております。なんかウェイパーがね、あの、すごい名前的には有名なんですけど、昔、ウェイパーとソーミシャンタンって一緒だったらしいのね。でも、なんかその、ソーミシャンタンを作ってる人たちとウェイパーを作ってる人たち、元は同じ会社だったんだけど、なんか喧嘩をしたらしく、かつてのウェイパーの味を引き継いでるのはこっちなんだって、ソーミシャンタン。これを小さじ1。結構しょっぱそうだけど大丈夫かな。で、醤油小さじ2分の1。もやし1キロチャレンジみたいな。もやしって英語でなんて言うんだろうね。それでさ、英語で表したらなんかちょっとかっこよさそうだよね。なんとかチャレンジってつけたら全部かっこよくなる。もやし、大豆の芽だから、ソイプラント、1キロソイプラントチャレンジみたいな。わー、もやしの匂い。なんかもやしってさ、独特な匂いあるよね。その匂いがもうすごい。お、いい感じのしなり具合ですね、もやしちゃんたちが。これ 200g の分量なんですけど、これ多分1袋分ぐらいだから、だいたい 200g だよ。これをかけます。わあ、もうすでにいい匂い。オッケー、ということで、とりあえず一品。はい。もやしナムル完成でーす。ちょっと食べてみようかな。めっちゃうまい。あ、うまい。大好き。ダメだ、ごま油がないとどうにもならん。買ってきます、今。買ってきました、ごま油。もう、これがないとどうにもならなかったんで、ごま油今、パッと行って、パッとスーパーで買ってきました。24時間空いてるとこがあってよかった。今、11時です。よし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 。パッと見てて、もやしだけでいろいろ調べてたんですけど、一風堂とかさ、博多豚骨ラーメン屋さんとかにある、よくあるもやし、辛うまもやしみたいなやつ、まあナムルとちょっと被るんだけど、それもちょっと作ってみたいので、やってみようか。豆板醤を使うんだね。豆板醤あるかな。ありますね。四川豆板醤入ってましたね。まあゆいさんがね、めちゃくちゃ辛いもの好きだから、よく何かと入れてるんですよ、豆板醤を。だからね、助かります。熱っ。今急いで行ってきたからマジで熱い。まあでもなんかナムルと同じような気もするんだけど、あの今回だけでちょっと食べきれないので、作るんだけど一口ずつ食べて、あのあとは冷蔵しておきます。取っとくね今回は。これもごま油小さじ1。ごま油小さじ1。じゃあちょっと食べてみようか。これもいただきまーす。あー、うまいうまい。わ、ちょっとだけど結構辛いな。まあラーメンとかの上に乗せるのがいいかもしれないね、これはね。トッピングするっていうのがいいかも。はい、こちら
ピリ辛もやしできました。2品目、なんかそろそろ炒め物とかやりたいよね。炒め物ないかな。じゃあここでフライパンが温まったらまずもやしを投入します。これ油は入れなくていいのかな。油入れなくていいみたいな感じで書いてあるんだけど、まあいっか。まあこびりつくこともあんまないだろうしね。でこの間に次の料理のちょっと準備をしなきゃいけないから、お湯を沸かした方がいいのかな。お湯を沸かしましょうか。なるべく洗い物も出したくないからね、一人だしね今。そしたら2カップの水、2カップ 400cc ですね。 Just do it now。 はい、そしたらここで登場します。こちらです、じゃじゃーん。焼肉のタレ、これなんか居酒屋とかでも実際に出されてるメニューらしく、参考にさせていただいたレシピ概要欄に貼っとくんで、見てもらうと分かると思うんですけど、居酒屋で聞いたメニューですって書いてあったから多分美味しいんだと思う。あ、でもうまいでしょこれ絶対。ご飯に合うよね。なんか一人暮らしとかだったら俺これでご飯食えるけどね。すげえ貧乏臭いんだけどさ、全然いけるよこれで。美味しければ何だっていいよね。まあでもこれ実際焼肉のタレの味にかかってるよね、全てだと思うそれが。ということで3品目こちら、じゃじゃーん。もやしの焼肉のタレ炒め with 白ごま、いただきます。うめえ。ここにですね、だしの素入れましょう。だし汁を 200ml 使うんで、だしの素固まってるよ。ちょっと味噌大さじ2、結構ね、結構使うね味噌大さじ2。今普通にお味噌汁だけど大丈夫これ。でコチュジャン、コチュジャンか。ここでちょっとお味噌汁じゃなくなってくる。ここでちょっと中華風っぽくなってくるね。コチュジャン入れるとお味噌汁脱却できるもんね。おいで。あ、これ豆板醤じゃん。やべえ、間違っちゃった。うわ、もしかしたら美味しくなくなっちゃったかもこれで。あとはごま、ごまで分け木って書いてあるんだけど、ちょっと分け木今回ないから、あるものだけで作るってあれだからね。まあ、ごま油買いに行っちゃったんだけど、暑いね、ずっとキッチンに立ってるとやっぱ暑いよね。あ、エプロン忘れてた。今さら思い出す。あ、匂いめっちゃいい、味噌ラーメンみたいな匂いする、めっちゃいいわ。で、ここにもやし入れまーす。さっきの茹でたやつを、あー水が入っちゃう。でかくだからね、いっぱい入れちゃいましょうね。で、これで一回煮立たせますか。そしたら今度次焼き物だからフライパンを洗わなくてはいけない。この間になんか男って並行して物を進められないらしくて、何か一つのことに集中しちゃうらしいのね。だからやっぱすごいよ女の人は、これやってる間にそれやってみたいな手際の良さ。だってもう30分ぐらいやってるからね、この動画だけで。オッケー、こっちのスープ完成でございます。ちょっとよそってみようかね。はい、ということで韓国風もやしスープ完成しました。美味しそうこれ。じゃあいただきます。あ、うん、まあ、うまっ。豆板醤とコチュジャン間違えたからやべえかなと思ったけど、美味しい。味噌ラーメン、本当に味噌ラーメンだこれ。よし、じゃあ焼き物いきましょうか。片栗粉入れます。片栗粉を大体大さじ1から2、1と2って倍じゃねえから。どういうことだよ。このまま、生のもやしにこのままかけます。片栗粉で焼き物ってあんまり想像がつかないんだけど、で、なんかこのレシピの意図があんまりわかんないんだけど、よく混ぜておこうか。とりあえずね、よくまぶしておくって書いてあるから、フライパンが温まったらこのまま、このまま、はい、だよ、このまま。で、フライパンを置いたら広げて2分、蓋をしますね。どういうことだこれは、マジでよくわかんないぞこれ。そろそろかな、ただそろそろ2分ぐらい経つと思うんですけど、はい、で、そしたらヘラで押し付けるんだって。なんか押し付けてもあんまり変わらない気が。じゃあひっくり返します。いきます、せーの、オーケー。そしたら弱火で反対側も焦げ目がつくまで焼くとのことです。オッケー。そしたらこんな感じです今。こんな感じになったら出来上がりということで、お皿にじゃーん。もう分かったでしょう。ということで、もやしお好み焼きですこれ。はい、ソースをかけて、中濃ソースをかけて、お好み焼きソースがないのかね、やっぱちょっとあれですけど、マヨビームしちゃいましょうか。いや、かつお節とかあればよかったな。はい、こちらもやしお好み焼き完成でございます。片栗粉ともやしだけなんだけど大丈夫かな。
ただきます。声はすげえお好み焼きだこれ。片栗粉いい感じだわ結構。あ、これはうまいわ。結構笑っちゃうぐらい美味しいよこれ。はい、ということでこんな感じでございます。左下ピリ辛もやし、お好み焼きで焼肉のタレ炒めともやしナムルで、最後に韓国風もやし味噌スープということで、1キロのもやしで5品作ることできました。まあ分量少なくすればもうちょっといろいろねあると思うんで、参考にしたレシピのサイトは下に概要欄に貼っておきますので、ぜひ皆さんそちらから見てみてください。一人暮らしの強い味方だからね。めちゃくちゃこれ材料費安いですから、ぜひ皆さんもやってみてください。ということで、また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。